男子日本代表監督井上康生監督です。お話を伺います。この異例のワンマッチ、どうご覧になっていましたか？そうですね、まずはですね、阿部選手そして丸山選手、本当に、素晴らしい試合を見せてくれたことにですね、心から感謝したいなというふうに思いますし、本当に彼らというものはですね、全てをかけてこの場に立って、そして、勝敗は決まってしまった部分というのがありますけど、本当に素晴らしいですね、試合内容で戦ってくれたのではないかなというふうに思います。長い長い代表選考が今日終わりました。今どんな気持ちですか？本当に、正直な気持ちですけど、オリンピックというですね、本戦でこの戦いというものが見れればなというふうな気持ちでいるところではありますけど、それは叶うことができないことは重々承知であります。阿部はですね、丸山の部分も背負った上で、本戦でも戦ってくれるのではないかなというふうに思いますし、また丸山もですね、これを手にですね、またさらなる成長というものを見せてくれるのではないかなというふうには心から思ってます。この24分を超える死闘を終えた両選手に改めてどんな言葉をかけたいですか？そうですね、24分の試合ももちろん、ここまで来た過程もですね、かけながら見させてもらった部分というのがありますが、本当に先ほども言った通りですね、彼らはまずはこの一戦に向けてですね、全てをかけて日々努力をしていた、本当にさまざまなことを犠牲にしてここまで全力を尽くして戦ってくれた、その姿を見てましたので、これ勝負の世界ですから、勝ち負けというものが決まってしまう部分がありますけど、必ずやこの戦ったことというものがさらなる彼らの成長へとつながっていくのではないかなというふうには思っていますので、本当にご苦労様でしたとお伝えたいです。改めてこの阿部選手の強いところを監督から見てどんなところでしょうか？そうですね、今そのコメント云々っていうのはなかなか出せない状況ですので、また改めて話をしたいなと、もうとにかく2人の戦いというものが素晴らしかったなというふうに思うだけです。これで全階級が出揃いました。監督、改めてどんな日本代表にしていきたいですか？そうですね、我々は、この予選のために戦っているわけではなく、やはり本戦で結果を出すために集まった日本代表じゃないかなというふうに思っております。代表というのは7名しか選ばれない部分というのがありますけど、彼らはですね、代表としてのやはり誇りというものを胸にですね、またここまで築き上げた仲間や、またさまざまな方たちのですね、ためにもですね、責任と自覚を持って本戦で戦っていきたいなと、そして本戦ではですね、皆様に元気や勇気、そういうものを与えていけれるような戦いをしていきたいというふうに、改めて今日の戦いを見る中で誓った部分というのがあります。ありがとうございました。井上康生監督でした。ありがとうございました。